ケチを顔に当てる暇さえなく、この煙を満面に浴びせられたおかげで、ほどほどほとんど息もつけないほど、せきせき込まなければならなかった。が、小娘は、私に頓着する、景色も見えず、窓から外へ首を伸ばして、闇を吹く風に、銀南辺いて、ふがへしの、ビンビンの毛を、戦そよがせながら、じっと汽車の進む方向を見やつている。その姿を、梅園梅園と伝統の光との中に眺めたとき、もう窓の外がみるみる開くなって、そこから土の匂いや、枯れ草の匂いや、水の匂いが、ひやひややかに流れ込んで小中、つたなら、進むようやく席やんだ私は、この見知らない小娘を、頭ごなしに叱りつけてでも、また、元の通り窓の戸を閉めさせたのに、そういなかつたのである。しかし、飛車は、その自分には、もうやすやすと水道トンネルをすべ滑り抜けて、枯れ草の山と山との間に挟まれた、ある貧しい町は、ずれの踏切に通りかかつていた。踏切の近くには、いずれもみすぼらしい藁屋根や、瓦屋根がゴミゴミと狭苦しく立て込んで、踏切板が降るのである。